ロウィンのすぐ後に、うん、11月5日にボンファイアっていうイベントがあって、私、ガイ・フォークスっていう人物がいて、うん、貴族院を、うん、火薬を使って爆破させようという、企みをしてた人がいるんですけど、溜まっちゃって、死刑に処された人なんですけど、その人、うん、まあ、思い出す祭りというか。うん、テロリストみたいなことじゃないですか。でもなんか、その人を思い出すんですか。こんな花火とか上がって。そうです。火祭りみたいなのやってるっていう話は、はい、ああ、う耳にしましたよ。あちこちで花火が上がってて、あ、闘牛のジビエ料理じゃなくなっちゃったけども、闘牛のね、バッファロー、それのそれ食べるとかね、放送作家の島津です。よろしくお願いします。この番組はですね、世界の料理を知れば人生はもっと楽しいというコンセプトで、世界の料理好きな皆さんと食にまつわる情報で異文化交流しようという番組でございます。今回はですね、こちらのメンバーに来てもらっております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。すっかりですね、秋めいてますけど、イギリスは紅葉とかってあるもんですか、アギさん。自宅の横の原っぱなんですけど、はい、今ちょうど綺麗になりかけてるところですね、うん、これはですね、うん、先週末に、うん、ちょっと家族で小旅行行ってきまして、うん、ダラムっていう小さな村の写真です。大きな教会があって、教会っていうのかな、大聖堂っていうのかな、うん、いい感じですね、はい、紅葉も始まってるし、ちょうど始まってきたところですね。スペインはどうですか、ヒロミさん。日本のように四季を自然とともに楽しむっていうのはあんまり、っていうのはないです。え、なんですか、日本だとなんかモミジの名所みたいなのって日本だったらあると思うんですけど、どういうのはないんですか、スペイン、イギリス。あんま聞かないですか。そういうのはね、ないかな。ないんだから、ないならもうここ使わないからね。本日10月30日でね、ハロウィン近いんですけど、なんかハロウィン関係は何かあったりするんですか。バルセロナのカタルーニャ地方はハロウィンがなくてカスタニアだって、うん、やっぱりその秋の収穫、うん、それと あのハロウィンという、まあ、コンセプトは違うんだけども、まあ、死者を弔いする、うん、いう、そう、それでさつまいもと栗とか、それ秋のものをいただくとか、そのさつまいもをペースト状にしてお菓子にしたものを、そのハロウィンの夜、その夜にいただくっていう、シンプルなお菓子をいただくっていう、まあ、イベントというか行事は、かわいい、あら、かわいい。あ、いいですね。あゆみさんはどうですか、何かハロウィン的なものはあるんですか。ハロウィンのすぐ後に、11月5日にボンファイアっていうイベントがあって、大きな焚き火をします。何かっていうと、昔ガイ・フォークスっていう人物がいて、うん、貴族院を、うん、火薬を使って爆破させようという企みをしてた人がいるんですけど、結局捕まっちゃって死刑にされた人なんですけど、その人、うん、まあ、思い出す祭りというか、うん、ちょっと私も説明をごめんなさい、あやふやですけど、テロリストみたいなことじゃないですか。でもなんかその人を思い出すんですか。あまり良くない、うん、貴族位っていうのかな、それをこう阻止しようと思ったイベントみたいな。これちょっと調べたら、なんかその人が捕まったことを祝うイベントって書いてますよ。そうなんですか。うん、なんか、うん、敬ってはいないから。ヒーローじゃないの。うん。なんかこれがね、ガイ・フォークスっていうイベントでみんななんかパレードとかやってるような感じですよ。これイギリスでですか。これイギリス情報ですよ。すごい。ああ、なんかね、すごい、なんかこんな花火とか上がって。そうです。火祭りみたいなのをやってるっていう話は、はい、耳にしましたよ。あちこちで花火が上がってて、ダークな雰囲気が、怖いですね、これね。うん、怖い感じではありますよね。
で、あゆみさんの家でも何かやられてるってことか。焚き火の準備で、いらない木とかを一年中置いておいて、この日にこうやって燃やすんですけど。各家庭でやるのかな。あのお庭が、まあ、あのちょっと大きめのお家とかだったら、うん、庭でこうやって大きい焚き火あったり、うんうんうん、公園とかに行くと、もうこんな規模じゃなくて、もっとすごい大きい規模で、あの焚き火をやってて、うん、あの出店とかもあって。おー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 おお、なんかすごいな。すごい大きい焚き火。うん、あの結構個人的には毎年怖いんですけど、ね、私は。うん。いや結構これ風強かったら危ないね。なるほど。あすごいすごいすごい。うんうん、お芋とかやっといたら美味しくね、焼きそば。お芋とかいったくなっちゃう、うん、温度が多分高すぎて、高すぎちゃうな、黒焦げになっちゃう。はい、そうか、ありがとうございます。では今回のテーマはこちらです。秋の味覚満喫スペシャル。今回はですね、秋ならではの食材料理をご紹介ください。まずはあゆみさん、あなたが食べたい秋の味覚教えてください。秋といえば、はい、リンゴです。お、そうですか、はい、秋の味覚か、うんうんうん、リンゴって年中あるじゃないですか。うん、年中あるからね。で、うん、だけどこの時期になると、あの、うん、いろんなあのお家 の, あのお庭とかでたくさんこうリンゴがなってるのが見えてて、うん、でお家によっては、うん、食べきれないということで、門のところにこう置いてくれてたりとか、はい、ご自由にどうぞって言って置いてくれてたりして、手間暇にいただいたりするんですけど、そのリンゴを使って、イギリスならではのお菓子、アップルクランブルっていうものを、うん、あの作ります。アップルクランブル、はい、まあ、クランブルって結構みんなね作ったりしますよね。有名ですか、うん、イギリスではやっぱりもう定番みたいなケーキなんですか、うん、それはすごく定番ですね、うん、簡単だし、そうなんだ、あのやっぱりオーブン料理がほら多いじゃないですか、イギリスって。なんで、いや、あのいろんなアップルだけじゃなくて、いろんなフルーツ使ってクランブル、はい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 、かなり定番です。最近ですね、息子が学校でアップルクランブルを 習ってきて、みんなで食べたらすごい美味しかったんで、あのちょっとリピートしてもらいました。大丈夫、かわいい。もういいですね。え、息子さん？ん？何歳？11歳です。11歳か。はい。え、よく何ですか？料理手伝ってくれたり作ったりはするんですか？うん、たまにね、あの人参剥いてくれたり切ってくれたりとか、はい。まあ無理やりですけどね。はい。はい。あー、まずこれなんか砂糖かなんかで煮詰めるみたいな感じですか、はい、これは。そうですね、ブラウンシュガー。あー、はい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 。今入れたのは何ですか、リキッド液体は。お水をね、あの、うん、テーブルスプーンに2杯。あ、本当だ。で、レモンゼスト。こっち向いてもいいよ。あれいいね。これは？これはね、カスタード、あの缶に入って売ってるカスタードなんですけどね、あのこれを入れたら美味しいらしいというレシピを見てみて、はい、ほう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 。でこれ小麦粉ですね。小麦粉、はい、はい、うん。で、お砂糖かな、これ。あ、ちゃうわ、バターや、バター。バター。うん。あ、小麦粉とバターで、なんか生地みたいな。そう。しっとりするまで混ぜる感じですかね。うんうんうん。なんか疲れたのかな。疲れたかもしれない。疲れちゃった。私が歌を歌ったから怒ってたんですね。え、なんですか。私が歌を歌ったから怒ってた。あ、怒ってた。アスカの歌を歌ったから怒ってた。はい。あ、なんかこう伸ばしてっていう感じかな。そうそうそう。平らにして、でオーブンに入れるだけ。ほー。で180度かな。で10分。
10分ぐらい、で、これをこれちょっと砕いて、で、上にパラパラっと、はぁ、あの、一回そのオーブンで10分焼かなくってもそのままクランブルを、あのパラパラっとして焼いてもいいんですけど、こっちの方がカリカリして美味しい。あ、なるほど。あ、でもう一回ちょっと焼くんだ。はい、その後20分かな、また焼く。なるほど、なるほど。そっか、あの上のやつがクランブルっていうんですか、もともと。そうです、はい。なるほど、なるほど。美味しそう。アイスクリームと食べてもいいし、熱いカスタードかけて食べる人もいるし、美味しそうね。もうガス代が、ガスが6個もある、すごい。あ、そこ見てた。使いこなしてるってこと。6個、5個なんですけど、真ん中がワック、ワック用。え、何ですか、ワック用。中華鍋って言うんですか、炒め用の中華鍋用にちょっと大きめになってるんです、で、火が強めになってる。すごい。そうなんだ、はい、すごい ね、お料理ができる人じゃないとね、こういうの持ってないしね。うん。でもね、大抵2つぐらいしか使ってない。いやいや、すごいね。今のね、クランブル美味しそうですね、やりたくなった、作りたくなった。すぐできるし、そう、子供と作るのにね、あの、最適ですね。楽しそう。こういうのいいですね。はい、わかりました。はい、では続いて、あゆみさん、他に何か秋の味覚ありますか。ハロウィン の時期になると、いろんな種類のかぼちゃが店頭に並ぶんですね。おー、ほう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 、はい、で、普段あんまりかぼちゃ、あの、いろんな種類全然なくて、この時期だけ並ぶので、ちょっとやっぱり作ってみたくなりますよね。ちょっと待ってください。はい、はい、質問です、はい、それって、はい、飾り用に売ってんじゃないですか、ヨーロッパは。飾り用ですね、あれ。でも見るからに日本のかぼちゃっぽいものがあったりとか、食べ物なわけじゃないですか、だからどうかなって、まあね、だから、どうかなって思うじゃないですか。そんな変なことじゃないのね。そう、だからちょっと食べてみようということで。なるほど、はいはいはい、食ってみました。あ、これは食えるやつじゃないですか。ちょっと右か二つは怪しいけど左のやつはいわゆる、あ、イメージするかぼちゃですね。これはいけるよな。右側の若干ウリ感が、あ、あ、なるほど、なるほど、はい、まさに右側の方はウリですね。全然いけそうですね。うん、ほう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 。そしてアスカさんはね、しっかり、さりげなくさりげなくっていうか、さりげなくもなくないのしっかりアスカさんがいる。はいはい。で、これで、はい、これはどういった料理になりますか。あの、ザクザク、ザクザク切って、で、玉ねぎもザクザク切って、で、ローズマリーパラパラと振って、で、最後にこのタラガンっていう、あの、甘い風味の、ハーブをパラパラっと入れていただきます。あの、ソーセージって結構塩辛いじゃないですか。なんで、あの、かぼちゃの甘みと、で、このタラガンの、あの、甘い風味が、ハーモニーです。そうなんだ。はい。ああ、ワインに合いそうだな。結果、このかぼちゃは両方とも美味しかったんですか？日本のかぼちゃっぽいやつは、本当にもうほぼ日本のかぼちゃで、甘くて美味しかった。で、あの、ウリみたいなやつも、ちょっとまあ水分があって、まあズッキーニみたいな、あの、食感っていうのかな？ああいう感じで、あの、これもちょっとほら、あの、塩辛い、あの、ソーセージとよく合って、美味しかったです。当たり。当たりなんだ。みずみずしくって美味しかったですよ。はい、わかりました。ありがとうございますでは続いてひろこさんですが、何やら、はい、近所のスーパーのちょっとね、秋らしいラインナップがあるとのことで、動画を撮っていただいたと、はい、そうで、アカデミアと言ったら、まあ、こんな感じですっていう動画があります。ほいほいほい。あ、ここのスーパーに行きたいわ。新鮮なお野菜、果物が常にあるから、いつもここに。うわ、絶対美味しい。あ、なんか結構黄色っぽいんだ。トルティーヤに使うんですね。はい。
あー、舞茸みたいなのかなこれ。うん、なんか舞茸っぽいですね、色合いは。うまいわね、これはね、トロンペッタです。トロンペッタ、トランペッタ、あー、うん、黒い、へー、確かに、形が似てる、うん、あ、なんかスープみたいなの、あ、美味しそう。あ、リゾットですかね、これ。あ、芋かな、うん、これはね、そう、さつまいもと栗と、わー、すごい、うん、ザクロなんだよね、うん、おー、ほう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 ほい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 。いや、今のさつまいもとか、なんかね、ちょっと日本じゃ見かけないけど、すごい、色合い的にはすごい甘々な感じが、うん、もう見るからに伝わってきますね。うん、甘い、黄色、まあオレンジで甘いです。うん、ただやっぱり、うん、あの、うん、日本のようなホクホクっていうんじゃなくて、こう、ちょっと水分を含んでる、びちゃびちゃって感じ。わ、うん、かる。赤いでしょ。そうなんだ。甘くて美味しいですよ。でもちょっとやっぱ日本のホクホクが恋しい。そうなんだ。ベチャっとしてるんだ。ベチャっとしてるね。時々このスーパーとか、ちょっと高級なデパートに入ってるスーパーなんかに、うんうん、その日本のさつまいもが売ってるんですよ。たまに。それも一時期ね、結構頻繁に置いてあったから、うん、もうちょっと買い占めて、もうそこだったら全部買ってとか。うんでお家でさつまいも出したりして、うん、で子供たちはもうそれがすっごい美味しいってもう好きになって、もうこっちのね、さつまいも食べれないって言って、あ、そうなんだ、日本のお芋買って、日本のお芋買ってって、でも探してんだけど見つからないんですよまだ。なるほど、うん、そういう感じなんですね。うん、どうですかひろこさんとか、なんか秋の味覚としてこれは外せないとかありますか？やっぱり秋っていうとキノコですね、うん、キノコ狩り、あのこの時期になると、うんうん、雨が降った後なんかに結構こう少し伸びるから、はい、よく見えるって言って、うん、で結構、うんうん、朝早く行かないともう取られちゃうから、うんうんうん、どっさり、はいはいはい、これはバルセロナ市内から、まあ、1時間ぐらいのとこにある村の、まあ、山、そこにまあお家があるんだけど、その近所の知り合いの方が毎年キノコ狩りに行ってて、地元の人だし、キノコ狩りも本当専門家だし、だから分かってると思う場所。あれはどういう風にして食べるのが一般的なんですか？大体あの炒めてトルティーヤにするとか、 あといろんなキノコ、いろんな種類のものを使ってリゾットにするとか、あとはあの、まあ、牛肉、柔らかい部分のお肉とそのキノコを炒めていただくとか、そういった感じですかね。うん、美味しい。ちなみにですけど、スペイン、イギリスではジビエ料理的なものってあるんですか？ジビエ？あの、例えば鹿とかクマとかイノシシとか、うん、そういう野生の動物を食べる分、うん、食文化ってありますか？あります。やっぱこの季節じゃないかなと思うんですよね、うん、冬に入る前ぐらいに、そうです、ね、太ってきた時期にあの食べるのが文化的には 今ぐらいの季節かなと思って。イギリスありますか、うん、やっぱりあの鳩とかキジとか、鹿もそうですけど、うん、あ、そうなんですね、美味しい、うん、なんですか、本当にローストみたいな感じですか？生地とかはそうですね、ローストとか、まあ、あのフライパンでこう焼くみたいな、感じですね。あの独特の香りがあって、そうなんだ、生地って食べたことないな、うん、あとあのな、ガチョウっていうのかな、グース、あれもね、あの秋から冬にかけて、あとクリスマスに食べる人もいますし、七面鳥みたいな感じ、ね、七面鳥まずいからね。めっちゃまずいの？まずい。あ、そう。いや、それがもう分かんない。あ、そうなの？うん、え、アメリカとかだってあれ美味しい美味しいっつって食ってるでしょ、だって。いやー、あ、そう。ちょっと大きくなりすぎたね、鶏みたいな感じでしょ。そうなんだ。見にくい鶏みたいな感じでしょ。特別美味しいもんじゃないからね。その代わりにあのガチョウを食べたりとか。カモをカモにしたりとか、あ、カモ美味しいですよね。うん、美味しい。好き。なるほど。スペインはどうですか？なんかあります？ジビエは。うん、まあ、イノシシ？ああ、イノシシね。
うん、あとは何だろう、まあ、うさぎはねもうこっちよく食べますよ、うん、そのままうさぎね、うん、毛取った状態でさ並んでてお肉、うんうんうん、あとはあれだ、闘牛のジビエ料理じゃなくなっちゃったけども闘牛のねバッファロー牛、それのそれを食べるとかね、うん、なんかそれ死んじゃったとかですか。昔は多分その闘牛、今はもうしないけども、特にカタルーニャは禁止されてるから、うん、でも昔なんかは闘牛場でそのままやったものをそのまま市場に連れてって、うんうん、でさばくって言って、その尻尾の部分が、ごめんなさい、今でも闘牛ってやってるんですか。いや、カタルーニャはやってないはずですよ。やってない。あれってカタルーニャじゃなくても南のアンダルシアとかあっちの方の文化だから。そうか、よくもともとじゃあそんなに関係はないんです。ただなんか私一回行ったことあるけども、途中でもうすごく辛くなってもう泣けてきて、もう出てきました。見られなかった。もう、あんなに痛いよ、もうこう苦しめて苦しめて、かわいそう。でもそれを見てくる人とか、それ好きな人は、あれはその動き、すべての動きとかに、うん、そのヒストリーがあるとか、なんか始まっちゃった。なるほど。ああ、ちょっと知らない世界があるな、そこに。そうそうそう。うん、なるほど。なはい、わかりました。ありがとうございます。